そうですね、私は技術的なことというよりも、まあ、企業が今どういうふうな感じで機械学習に取り組んでいるのかというのをちょっと発表させていただきたいと思います。まず自己紹介なんですけれども、まあ、スーツを着てこんな感じかなみたいな , 笑ってくれてありがとうみたいな感じですけど、まあ、普段はですねウェブのディレクターをしていて証券会社のサイトとか作ってるんですけれども、今全農アーキテクチャイニシアチブとか若手の会とかで、まあ、デザインとかクリエイティブで貢献させていただいている、要は人工知能オタクというところでも認識いただければと思います。で、早速なんですけれども、今人工知能研究所を設立している日本のベンチャー企業っていうと、まあ、リクルートさんですね。ここはアーロン・ハーウェイ先生がいて、もう本当に世界のもうトップの方がもう来てしまっていると。でリクルートが何狙ってるかっていうと、彼らビッグデータを持ってるわけですね。でそれで全てをまあ、それをペルソナを作って、そいつがどういうふうな行動を予測するかということがあれば、まあ、いくらでも売り込むことができると。彼らは例えばね、年収も分かっちゃいますし、陸役持ってるので車も分かるし結婚も分かるし旅行も持ってるし、全てのデータを多分マッチングさせて売り込みをかけていくというところを狙っていると思います。あとドワンゴですね。ここは山川先生のところなので、まあ、ガチで本当にあの汎用人工知能を目指していると。で楽天なんですけれども、これ森さんのところなんですけれども、ここはですね楽天のサービスをどうやったら機械学習を用いればそのサービスが向上するかというのをやっているというところで、サイバーエージェントはついこの間ですね発表したんですけれども、アドテクに関してきちんとやって機械学習をやっていきたいというようなところです。で面白い試みとしては、アドテクなんですけれども、ソニットメディアネットワークスという会社があって、ここはですね膨大なログデータから人をモデリングして行動を予測すると。要するにペルソナを作っちゃって、そこの行動を予測して、で最適なアドをかけていくと。これが、一発で1億とかの、ペルソナを作って出していくっていうところをやっているらしくて、ここもともと AIBO の AI やってたところの方がやっているので、すごい日本では先端なのかなと。で今アメリカだとクリティオっていうその検索エンジンの、まあ、アドテクのお化けみたいな会社があるんですけれども、そこもそのまあ、ディープを使ってもう強引に力技でそのペルソナを作って最適なアドをやるというようなことをやっていて、いろんなアドテクの会社を駆逐しているような状況が続いているということらしいです。でその他にもですね、デジタルガレージさん、ここはディープラーニングを使ってやっていくというふうに謳ってまして、あと京セラコミュニケーションさんとかアルブレッドさんとかゼロスタートさんとか、フリンジ89とかの会社が結構アドテクでも機械学習を取り入れているというところで、あとシルバーテクノロジーですね。あとフラクトさんがあって、デモンサイドサイエンスさんがあってっていう感じでなっています。面白いところでは東大の松尾先生のところも、まあ、ちっちゃいんですけれどもやっているというような感じになっております。次にマーケティングでもう今、機械学習使うのが進んでまして、これが、フロムスクラッチっていう会社で、つい先日私この方たちと飲んだんですけれども、B'っていうものを使って、まあ、いろんなそのマーケティングデータを統合的に機械学習を使って、まあ、分析と予測をして、まあ、ここも、どうやったら売れるかと、売り上げが予測できるかっていうところをちゃんとマーケティングで機械学習でやっていくという取り組みをやっております。あとデータアーティストも、ここもですねデータドリブンというふうに言ってるんですけれども、やっぱりマーケティングデータを機械学習させてどうやったらコンバージョンが上がっていくかっていうところを全部やっていくというような感じになっております。で面白いところで言うとブレイドっていうところがありまして、まあ、リアル店舗で行われているその相手との状況に合わせた接客っていうのはサイト上で、まあ、再現するっていうのことをやっていたりする会社もあると。あとこのメタップスさん、ここは若手の会の、スポンサーにもなっているところなんですけれども、まあ、ここは、ですね、いろんなことをやっているんですけれども、今直近でやっているのはゲームをの予測を機械学習を使っているのが一番近いんじゃないのかとか、あと EC サイトで機械学習で分析していくところっていうのをなんかやっているみたいです。あとここもユービックさん、これも、若手の会のスポンサーになってくださっているんですけれども、訴訟や不正調査などを、今いろいろと機械学習を使ってやっていると。でついこの間、昨年ですね、ロボットをの事業にも進出しまして、結構ロボットにも力を入れていくというような感じになっております。
で、これ、インステージテクノフィア、これ、クロスコンパスと病的されているというところで、多分、ね、仕事いっぱい来てると思うんですけど、ディープラーニングやってたりとか、あと、ブレインパッドさんですね。これもデータマイニングとか、データ分析とかで、ここは、ちょっとディープ使ってるから忘れたんですけれども、ここも分析系で機械学習入れていくというところで、あと、面白いところで、モルコっていうところなんですけれども、ここ、東大のアントレプレーナー系なんですけれども、ディープ使って写真全体から撮れるような文脈っていうところで、NTT コムさんと業務やってるというような感じになってます。あと、代表の、社会人主義代表のクロスコンパスさんって、ディープで、ディープ、ディープ、ディープって感じですよね。そう。はい。ところがあったりとか、まあ、こういうずらっと、面白いところだと、テクノスデータサイエンスとかメタデータとかですね。まあ、ここも、人工知能型の応用システムっていう、まあ、要は機械学習使って、分析をしたりやっているをしているというところです。 あとここも、システム研究所もディープラーニングの実装方法をやってるっていうふうに歌ってますね。あと、監視業務系なんですけれども、データセクションとか、クローンとかキャピーとか、リープマインドとかが今、ですね、ここも、監視業務でいろいろと機械学習をやるっていうのが進んでまして、まあ、自然言語処理もそうで、まあ、ここも面白いところでディープを使っているところがどっかあったとか、ここですね、ディープマインドとかも、まあ、ディープを使って SNS に投稿された写真とか分析したりとかっていうところで、結構もう機械学習の皆さん取り組んでるかなというのが分かると思います。あと、面白い、サービスアプリなんですけれども、タメコっていうところは全てのカードを収納、収納できるという、ここも機械学習取り入れたりとか、あと、センシー皆さんご存知ですかね、知ってる方。これってパーソナル AI の走りって言われているんですけれども、まあ、ファッションスタイリストっていう形で、AI を、AI というか機械学習でその最適なそのファッションをコーディネートするみたいな、これがどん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 進んでいくと、まあ、色スケジュール管理とかなんかいろんなところに発展できるのではないのかなと思ってます。あとはこの、動物とコミュニケーションをやるので使っていたりとか、あとはこれ出会い系ですね、恋愛のマッチングで機械学習を使っているというようなところがあると思います。あとは、ですね、遺伝子検査とか、あと異端児という会社がここすごい注目されているんですけれども、異端児の方って今日いらっしゃって、あ、よろしくお願いします。後で言うと、そうですね、異端児すごい注目されててですね、仲介手数料無料で、もう機械学習で本当にこう、なんですか、コストを下げるっていうのをすごいチャレンジングにやっている会社で、あと、ワカルさんも、ここは GA のデータを使って、自動でウェブサイトを分析して改善テーマまで送っちゃうということをやっていたりとかをしているというところですね。あとは、面白いところで、これよく、ニコゴリって言ってましたっけ、名前方が、名前の言う方がちゃんと分かんないんですけど、これ女性の東大の院生の方が確か社長で、この前年末テレビに出てたんですけれども、法律の知識とかを簡単にそのアプリかサイトかなんかで見れて、普通その法律って皆さん分かんないと思うんですけれども、まあ、これ機械学習使えばすぐマッチングできるじゃないですか。で、非常に安い安価なサービスでやっちゃうので、これやると弁護士の仕事相当減っちゃうのかなというような危惧があるベンチャーも出てきているというところですね。あとビズリーチさんであったりとか、あ、今日白ヤギの方っていらっしゃってますかね。白ヤギいらっしゃってない。この中でちょっと面白いのが、このシルヤギコーポレーションというところなんですけども、ここカメリオをやってる会社ですね、クリエーションで。ここ本当にディープやったりとか、本当に面白い試みをやっているような会社です。であとはちょっと時間もないので、いろいろと飛ばしますと、あと、もうちょっと大御所になってくると、プリフェードインストラクチャーとプリフェードネットワークス、これ皆さんよくご存知だと思うんですけれども、まあ、チェイナーを作っている会社ですね。で、そこの、そこから出てきて分、枝分かれした会社がネットワークなんですけれども、これトヨタで、10億ぐらいを出資をするって言って、確か5億でしたっけ？ちょっと10億、5億か忘れましたけれども、一回すごい資本入れたいって言ったんですけれど、乗っ取られるのが嫌だからあんまり入れさせないみたいな感じで、やっているんですけれども、ここが今後そのトヨタさんと組んで、まあ、ディープで自動運転を主軸でやっていくんじゃないのかなっていうふうに言われています。あと、ここが清水亮さんの、UEI で、あと、うさぎの方もいらっしゃっていると思うんですけれども、ここも、はい、すごい面白い会社で、
まあ、バリバリ機械学習をやらせてる、ちょっと変なアプリをすごいいっぱい作ってたりとか、いや、じゃあ変な意味ではなくて、本当にすごい面白い、これからすごいいろいろと面白い機械学習を作って、使って、なんか面白いものを作ってくれるんじゃないかなっていうふうに私自身は思っていて、すごい期待している会社でございます。あとエルピクセルさんとかですね、ここに関してはそうですね、あの画像処理とかをやってる会社ですね。ここも東大系のベンチャーですね。あと企業家があったりとか、まあ、この辺はちょっと時間がないので発売させていただいて、面白いところでだとこれあのファイナンス系でフィンテック系の会社なんですけど、アルパカであったりとか、ここですね、ウィルスナビとか、ここら辺金融の例えば株価の予測とか、なんか資産管理とかをちょっといろいろとやっているという、機械学習を使ってやっているというところですね。あれ、ごめんなさい。で、あと、EC サービスが e-Magic っていうところが、サイトのデザインですね、デザインまで機械学習でやって、あと販促計画、広告ソフト、アクション、広告っていうのを全部を一貫して機械学習でやろうっていう、結構これチャレンジングなことをやっている会社です。あと、アベジャーであったりとか、まあ、店舗内のカメラから、顔とか性別とか年齢とかを、自動解析して最適なマーケティングをかけていくというようなところでやっております。なので、で、ちょっと最後にですね、ここはちょっと普通の企業とは違っていて、本当に汎用型を目指そうみたいな、小脳とか、まあ、天才たちが集まっているというところだと思うんですけども、まあ、こういった会社もあるというところですね。で、今はですね、何が言いたいかというと、機械学習があの売上を上げてくれたり、業務を効率化することによって、まあ、それのキーテクノロジーになるというところは、企業の偉いさんがようやく気づき出したというところなので、あの結構企業ですごい本格化してます。まあ、皆さんにちょっと釈迦に説法になるんですけど、こういった機械学習のある使っ、ツールを使って、まあ、こういったことができるようになっていくと。で、多分なんですけれども、ここ自分の予測なんだけど、深層学、ディープと強化学習ってやっぱ肝になると思っていて、ここを多分開発をリードしていくところが多分日本でリードしていくんじゃないかなと。まあ、プリフェードネットワークなんかここすごい強いので、やっぱりトップランナーはここなのかなというところがありますと。で、ちょっと、皆さん若い方を今日想定していたので、ちょっとあのリクルーティングに関してちょっとお話をしたいなと思ってたんですけど、なんかパーッと見るとなんか若い方あんまりいないので、ちょっと失敗しちゃったかなと思うんですけど、ちょっと聞いていただけるとありがたいんですけど、今ですね、機械学習実装できるエンジニアって結構圧倒的に不足していて、まあ、あの皆さん、どこにかに転職したいということであれば、こういうところで、まあ、深層学習転職ナビとか、あのウォンテッドリーで機械学習をやるとわっと出てくるので、結構ですね、あのいろんな会社に皆さん行ける状況になっているかなというところなので、なんかいろいろと、まあ、学生さんがあんまりいないのでちょっと失敗しちゃったかなと思うんですけど、なんかそんな感じです。で、学生さんがいるという状況をもとに想定して、なんかいろいろと V を持ってきたんですけど、どうしましょう、流していいですか。せっかくなので、なんかね、ちょっと雰囲気と違うのであれなんですけど、ちょっとジョブスのものを見ていただきたいなと思ってて、このあたりか、もう皆さん何度も見てるかもしれないんですが、見てない方がいらっしゃったらちょっと見ていただきたいなと。When I was 17, I read a quote that went something like, if you live each day as if it was your last, someday you'll most certainly be right. It made an impression on me, and since then, for the past 33 years, I've looked in the mirror every morning and asked myself, if today were the last day of my life, would I want to do what I am about to do today? And whenever the answer has been no for too many days in a row,I know I need to change something. Remembering that I'll be dead soon is the most important tool I've ever encountered to help me make the big choices in life. Because almost everything, all external expectations, all pride, all fear of embarrassment or failure, these things just fall away in the face of death, leaving only what is truly important. Remembering that you are going to die is the best way I know to avoid the trap of thinking you have something to lose.You are already naked. There is no reason not to follow your heart. About a year ago,
I was diagnosed with cancer. I had a scan at 7:30 in the morning, and it clearly showed a tumor on my pancreas. I didn't even know what a pancreas was. The doctors told me this was almost certainly a type of cancer that is incurable, and that I should expect to live no longer than 3 to 6 months. My doctor advised me to go home and get my affairs in order, which is doctor's code for prepare to die. It means to try and tell your kids everything. You thought you'd have the next 10 years to tell them in just a few months. It means to make sure everything is buttoned up so that it will be as easy as possible for your family. It means to say your goodbyes. I lived with that diagnosis all day. Later that evening, I had a biopsy where they stuck an endoscope down my throat, through my stomach and into my intestines, put a needle into my pancreas and got a few cells from the tumor. I was sedated, but my wife, who was there, told me that when they viewed the cells under a microscope, the doctor started crying because it turned out to be a very rare form of pancreatic cancer that is curable with surgery. I had the surgery, and thankfully, I'm fine now. This was the closest I've been to facing death, and I hope it's the closest I get for a few more decades. Having lived through it, I can now say this to you with a bit more certainty than when death was a useful but purely intellectual concept. No one wants to die. Even people who want to go to heaven don't want to die to get there. And yet, death is the destination we all share. No one has ever escaped it. And that is as it should be, because death is very likely the single best invention of life. It's life's change agent. It clears out the old to make way for the new. Right now, the new is you. But someday, not too long from now, you will gradually become the old and be cleared away. Sorry to be so dramatic, but it's quite true. Your time is limited, so don't waste it living someone else's life. Don't be trapped by dogma, which is living with the results of other people's thinking. Don't let the noise of others' opinions drown out your own inner voice. And most important, have the courage to follow your heart and intuition. They somehow already know what you truly want to become. Everything else is secondary. When I was young, there was an amazing publication called the Whole Earth Catalog, which was one of the Bibles of my generation. It was created by a fellow named Stuart Brand, not far from here in Menlo Park, and he brought it to life with his poetic touch. This was in the late 60s, before personal computers and desktop publishing, so it was all made with typewriters, scissors, and Polaroid cameras. It was sort of like Google in paperback form 35 years before Google came along. It was idealistic, overflowing with neat tools and great notions. Stuart and his team put out several issues of the Whole Earth Catalog, and then, when it had run its course, they put out a final issue. It was the mid-1970s, and I was your age. On the back cover of their final issue was a photograph of an early morning country road, the kind you might find yourself hitchhiking on if you were so adventurous. Beneath it were the words, "Stay hungry, stay foolish." It was their farewell message as they signed off. Stay hungry, stay foolish. And I've always wished that for myself. And now, as you graduate to begin anew, I wish that for you. Stay hungry, stay foolish. Thank you all very much. させていただきたいんですけれども、昨日、ですね、多分に、日本の未来は結構皆さん方にかかってるぐらいに私は思っていて、やはり機械学習 の技術の開発移管によってはもうアメリカに全部主導権を握られて、まあ、中国にも握られて、もう日本は産業国に落ちぶれていくというような感じがしなくもないじゃないですか。でやっぱりそこで、あとそれとやっぱり人工知能の技術っていうのは社会そのものを大きく変えるリスクがあると、まあ、例えば失業とか
まあ、格差の問題とかどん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 広がっていっちゃうので、まあ、何かそういう非常に危険なテクノロジーであるということを皆さんにまず認識していただきたいんです。皆さん多分機械学習ものすごい長けてる方なんで、でなので皆さんには唯一ちょっと私からのまあ希望的お願いとして、やっぱり倫理観と使命感を持って機械学習を学習したらどうやったら人々を幸せにできるかっていうのを考えて、やっぱり芦原さんとかには行動していただきたい。問題あるみたいな。やっぱりできる方は本当にここに集まってくださっている方々は第一線級の方だと思いますので、まあ、そこら辺をちょっと踏まえながら今後勤しんでいただければなと思います。じゃあステイハングリーステイフリッシュということでご清聴ありがとうございました。卒業しまいに来てよかった。